東京渋谷ではハロウィンを前に仮装した若者たちが、クソ、世間に馴染めず不器用で純粋すぎる男、牛山、お前セックスしたことあんのか。こんな豚小屋遊びに来たかねえんだが、お袋が兄貴の様子見てこいっちゅうもんだからよ。ふざけんな、俺は誰にも迷惑なんてかけてねえ。その出口の見えない日々が、次長、終わりを告げる。なんだこれ、ああ、ああ、何それ、なんだ、ロボだ。兄貴、これただごとじゃねえぞ。あいつも俺たちと同じで一人ぼっちだってことだ。この腐った社会で野放しにされたらどんな目に遭うか。バカみたい。下げろよ。あいつは機械なんかじゃない、俺と牛山の仲間なんだ。もう後戻りできねえとこまで来てんだよ。話を聞いてくれ。ハードコア、俺たちは空だって飛べるんだ。